はい、どうも松原です。今回はスーという新しい SNS への登録の仕方について解説をさせていただきます。このスーという、SNS なんですけども、Facebook や Twitter と違う点は、新しく始めようと思った時に、誰かすで、にスーを始めている人の、招待コードという URL からしか、新しくアカウントを取ることができないというところが、新しい仕組みになっております。これは、いわゆる完全招待制とも言われているんですけれども、正確に言うと別に招待をされたから入れるというわけじゃなくて、誰かの数のアカウントを通して、からしか入れないということになっています。では早速、数を始めていきたいと思います。まず検索画面、 Google でも Yahoo でもいいんですけども、 TSU とか、そうですね、 TSU スペース数とか調べてみましょうか。そうすると、いろいろ出てきます。で、正直この一番最初にこの広告って出ているものは、こちらクリックしますと、はい、このように誰かが広告を出して、僕から登録してくださいよみたいな感じになっているようなところになってます。これですね。今は、特に公式のアカウントからの招待コードというのは発行されていませんので、結局誰からからの、誰かからの登録ということしかできませんので、例えばこういう、いろんなブログ記事とかありますけども、こういったところに大抵ね、そのライターの方のアカウントにつながれていると思いますので、これはつながってませんね。これかな。こういうふうに、ちなみに僕の紹介リンクはこちらとか、こんなふうに貼ってます。こんなふうに貼ってますので、どこから、からか入っていただけたらと思います。今回はせっかく広告とか出しながらやってるっていう、こちらの一番上のところから入ってみましょうか。別に友達とかやっていらっしゃる方は友達から招待をして、いただけたらと思います。こちらが、登録画面になります。で、こちらが招待をされた人ですね。あなたの親となる人になっています。この人は国尾問さんという人ですかね。国尾問さんという方からログインすることになります。で、早速こちらを埋めていきます。で、数なんですけども、まだ、日本語の対応がされていません。いずれは日本語対応もしてくると思われますけども、基本的には英語での利用になっています。ただ、ブラウザで、Chrome、Google の Chrome とか、Firefox とか、自動的に翻訳をしてくれる機能がありますので、そちらを使っても大丈夫だと思います。こちらですね。僕今使っているのは Google Chrome というウェブブラウザなんですけども、こちら、このページを翻訳してもよろしいですかと出ますので、これ翻訳ってやっていただくと、ちょっと変な日本語ですけども、このように日本語に、直ります。ただちょっと日本語がおかしいので、原文のページのままいきますね。では、早速登録をしていきます。こちらに、あなたの名前とかを入れていきます。ファーストネームっていうのは、こちらあなたの下の名前ですね。僕で言うと、順一とかですね。順一。で、ラストネームが名字です。松原。ユーザーネームは、あなたのハンドルネーム、ニックネームみたいなものですね。これは何でもいいです。例えば僕は、今回は、順松みたいにしておきましょうか。で、E メール。こちらはあなたのメールアドレスを入れてください。今回は僕、このためだけに取った G メールアカウントを入れます。今度、ジェンダー。こちらは、男性、女性の今のところ2択ですね。メールっていうのが男性、フィメールっていうのが女性ですね。を選んでください。で、バースデートっていうのは誕生日。
なんですけども、こちらはジャニュアリー1月からフェブラリー2月で順番に3、4、5、6だーって言って12月ですね。で僕ディセンバー12月なんで12月の20日みたいな感じで選んでいきます。12月20日の何年ですね、西暦の何年ってことです。でパスワードは、こちらの数のアカウントに今後入るためのパスワードを入力しましょう。はい、これが入力できましたら、これサインアップ&コンプリートプロファイル、プロフィールっていうところを、クリックします。はい、そうするとプロフィールインフォメーションということで、出てきます。はい、これですね。でこちらは特にスキップできます。ただこちらで、もうあらかじめ設定ができます。プロフィールピクチャーっていうのは、あなたのプロフィール写真、アバターですね。アップロードってアップロードアバターってしてもらうと、あなたの、まあ、好きな写真を選ぶことができますので、何か選んでください。今回はこのようなイラストを使いたいと思います。あ、もう一回ありますね。このアップロードアバターってやっていただいて、写真を選んでいただいて、で、これで、切り抜くところを選ぶことができます。サイズも、例えばこのようにちっちゃくしたり、大きくしたりできます。基本正方形ですね。で、このあたり切り抜きたいなーってところがあったら、Apply ってところをクリックしてください。で、ここなんですけども、いろんな、画像の編集ができます。例えば、これ、ドローって書いてますけど、これ、文字が書けます。めっちゃ下手くそですけど、こんにちはとか、わからないですけど、そんなん書けます。あとは、こういった、スタンプですね。スタンプができます。角度とかも結構自由に変えれるんで、こんな感じでできたりします。これアプライって止まったら帽子かぶったような感じでできます。でセーブってやっていただくと、はい、このようにあなたのアバター画像が設定できました。で次、カバーピクチャー。これは数の、アバターと別にあなたのカバー写真っていう、あなたのプロフィール画面のカバー写真という部分になります。こちらも、選んでいきます。どうしようかな。じゃあ、なんでもいいかな。こんな感じでいきましょうか。Facebook カバーサンプルって書いてますけど、まあ、これ使います。これを、さっきみたいにこれ切り抜いたりですね、もうできますけども、もうそのままいきます。アプライってやります。でまた同じように加工ができます。いろんな、まあ、加工ができます。エンハンスって言ったら、画像を良くしたりとか、明るく暗くしたりとか、鮮やかにしたりとかできます。フレームってやったらこんな感じでフレームがつけたりできます。こんな感じしましょうか。で、これでアプライってやります。他にもこんな感じで自分でテキストを入れたりできます。どうもって感じで。はい、これでアプライってやります。そうすると、まあ、これがカバー写真になります。セーブします。で次にこう、バイオって書いてるんですけども、これは簡単な自己紹介みたいなものですね。こんにちは。よろしくお願いします。こんな感じにしておきます。ここは、できたら詳しくあなたの自己紹介を書いてください。で、フォンっていうのが電話番号です。特にこれは、登録しなくても大丈夫です。で、ウェブサイト。
これもあなたがブログとかサイトを持っているんでしたら、ぜひ登録しておいてください。そうすると、こちらが、カバー写真の上に出てきますので、誰かがあなたのページを見に来てくれたときに、そのウェブサイトまでチェックしてくれるかもしれないっていう、メリットがあります。なのでこちらは、ウェブサイトがある方は入力してください。でリレーションステータスっていうのは、こちらはあなたが今結婚してるのかとか、婚約中なのかシングルなのかいろいろ選べるところです。この辺も別に、なしで大丈夫です。I don't want to say 言いたくありません。シングル独身です。in a relationship これ何やろうな。またちょっと調べてみます。こんな感じで、選べます。結婚してるんだったらマリードとかエンゲージドっていうのは婚約中ですとかこんな感じです。 It's complicated 複雑ですとかですね。はい、いろいろ選べます。ここは空欄でも構いません。でカレントロケーション、これも大丈夫です。あなたが今いるところですね。今住んでいるところ。でホームタウンっていうのが、出身地ですね。カレントタウンが例えば大阪に今住んでいるんだったら大阪とか、ホームタウンが、東京だったら東京とかですね。であとはこちら、YouTube。YouTube のあなたが、アカウント持っているんだったら YouTube のアカウント。でここはちょっと外国の SNS ですかね。なので、これもしアカウントがある方はこちらに入力していくって感じです。これで、一応プロフィールが OK なので、NEXT ってクリックします。はい。次に、これはソーシャルネットワーキングサービスと連携するかどうかっていうのを聞いていきます。Twitter、Facebook、Instagram ですね。こちら、もし、アカウントと連携したいって方は、この Twitter、Facebook、Instagram、ログインした状態ですね。別タブで、例えば Facebook とか Twitter にログインした状態で、Connect Your Twitter アカウントとか、Connect Your Facebook アカウント、Connect Your Instagram、アカウントとかやってください。で、別に特に連携しないでいいよってこと方は、Next をクリックしてください。はい。そうすると、ユーザーを見つけましょうってことで、とりあえず誰かフォローしてませんかってことで出てきます。これはもう、とりあえず全員フォローしておきましょう。そうすると、いろんな人の投稿が出てきます。結構外国の方が多いですね。で、フォローが終わったら、次スキップってやりましょう。はい。そうすると、このように出てきます。この国尾トイさんっていうのは先ほどあなたが登録、招待してもらった側のユーザーですね。Google の PPC 広告って言って広告のところに、載せていらっしゃった方のアカウントに出てきますね。で最後に、登録、まだこれ仮登録になってますので、あなたのメールの受信取りに行ってほしいですっていうのもここですね。You need to confirm your email、あなたのメールアドレスを、確認してくださいって感じで来てます。なので、メールを見てみます、はい、そうするとこのように su.co ってところから、はい、welcome su12 って来てますので verify my email、 これ、email を確認してくださいとクリックしてください。はい、そうすると、できました。これで、登録が完了となります。今回は、以上となります。数への登録の方法を解説しました。ありがとうございます。